10秒休憩。今ので40秒。無酸素運動で40秒動き続けるのはプロでも苦しい。40秒無酸素で動いて、テニスのポイント間の20秒休憩。練習はこのテンポで続くからな。そういうことか。さあ、20秒経ったぞ。はい。よし、20秒休憩。今ので2回。これを15回まで続けるからな。15回。これはおよそ2ゲーム分のポイント数という計算だ。その後90秒休憩。これはコートチェンジの休憩時間だな。まずはこれを3セット。 3？ つまり6ゲーム分やってみよう。ちょっと待って、15回を3セットって45回。2回でもこんなに苦しいのに。20秒経った。行くぞ、40秒スタート。よし、20秒休憩。20秒じゃ回復できない。おい、どうした？まだこれからだぞ。すいません、体が言うこと聞かなくて。少しだけペースを落としてもらっていいですか？だったら体に言い聞かせてやってくれないか。俺はテニスで生きていくんだって。もう16歳、プロになるには最初で最後の挑戦なんだってな。練習内容を変えれば君はプロを諦めたことになるが、それでいいか？覚悟はしてたはずだ。でも明日も明後日もごくわずかの休みで、これが2ヶ月持つのか。俺の体、3セット目始めるぞ。頼むから持ってくれ。どうした？まだまだ先は長いぞ。すいません。よし、20秒休憩。1ヶ月後は全日本選抜の関東予選だ。君はおそらく関東の強豪32名に選抜される。この大会は各都県のトップレベルが勢ぞろいする。今度は関東中の奴らをノーシードからあっと言わせてやれ。はい。マロウ君、ユキチ、ナツ、アキコ、やっと届いたぞ。全日本ジュニア選抜室内関東予選のドローだ。ジュニアテニス界において全日本ジュニアが夏の甲子園なら、全日本ジュニア選抜室内は春の選抜にあたる。都道府県予選はなく、各地区のジュニアランキング上位32名が地区予選に選抜される。関東地区からは予定通り君たち全員選抜されたぞ。夏は第一シードだね。
やった。兄貴も STC カップ優勝が大きかったですね。きっとランキングもかなりアップしてますよ。なんとかスレスレでも出られただけでよかったよ。この大会は2回勝てば全国に行けるからチャンスなんだよ。え？夏、それはシードがつく全国区の人だけが言えることよ。関東地区予選からはベスト8進出者に全日本ジュニア選抜室内本戦への出場権が与えられるからな。俺の1回戦の相手は名前くん。あっちゃ、いきなり第一シード。いずれはどこかで戦わなきゃならない相手だ。ラッキーだと思え。はい、僕も兄貴もギリギリ選抜された口ですからね。この位置は仕方ないです。僕だってほら1回戦から第2シードの岡田くんです。荒谷くんは第3シード、宮川くんはノーシード。シード上位は全日本ジュニアに出てた人か。あれ、そういえばなんでタクマさんが第2シードじゃないの？タクマはもうジュニアの大会には出てないよ。え？タクマは1個上だから、今はフューチャーズとかチャレンジャーっていうプロが出る大会に出てる。来年卒業したらプロになるんじゃないかな。そうなんだ。じゃあもうプロにならないと公式戦では当たらないのか。これを見ておくといい。全日本ジュニア男子決勝、江川拓馬対名前優先、参考にはなるはずだ。名前くんの試合は1回戦でも見ました。効率的に相手の弱点をつく無駄のないテニス。そうか。でもその試合もあくまで参考程度に考えておくべきだろうな。どういうことですか？まあ見ればわかるさ。あれ、1回戦ではこんな強いショットを打ってなかったのに。違う、全然違う。1回戦はこんな攻撃的なスタイルじゃなかった。もっと相手のミスを誘う、体より頭を使うテニスだったのに。とにかく先手を取るのが最優先の組み立て。自分からフォアでチャンスを作って、多少リスクがあっても強引に前へ、そして攻撃的なフィニッシュ。あの冷静なナバエ君らしくないテニス、まるで人が変わったみたいだ。普段は危ない人なんかじゃないよ。試合の時だけなんだけど。あ、そうだ、これ池君のテニスに似てる。私もそう思うよ。技術的にも身体的にも池には及んじゃいないが、スタイル全体、特に強引なアプローチなんかはよく似ている。これが本当のナバエ君のプレースタイルだったら、なんで最初からそれで戦わないんだ。まさか相手がタクマだから池のプレースタイルで戦っているのかもしれん。池に大敗した経験のあるタクマを揺さぶるためにね。今年は技術的にも体力的にもタクマに分があったと思う。だが感覚的に苦手と感じてしまう池のスタイルに苦戦を強いられた。当然タクマも池のことは乗り越えていたから、なんとかセカンドセットは取り返したが、ファイナルセットはセカンドの無理がたたり、タクマの疲労は見え見えだった。私に言わせれば敗因は1年間ブラブラしとったあいつの練習不足だが、今のタクマを倒すナバエ君の戦い方には恐れ入ったよ。どこまでが計算なんだろう。タクマは身体能力とボールタッチを生かしたサーブ&ボレーというスタイルに強いこだわりを持っているんだ。だがナバエ君は相手次第でスタイルを変えてくる、変化できるという強さを持っているんだ。これは普通の選手が簡単にできることじゃない。ありとあらゆることが得意といえるレベルでできて、初めて多彩な手札を持っているということになる。さらにそこから徹底したデータ収集があって、初めてどの手札を使うかが選択できる。不得意が少なくてデータ重視という点では丸尾君に似たタイプかもしれんな。オール A を目指しながら相手に合わせて変化するナバエ君のテニスだったら、俺はどう戦えばいい。僕はそのオール A を目指してるんだ。
まだまだ先は長いけどね。ナバイ君は自分に何がまだ足りないと思ってるんだろう。こんなもん見んな。え？あ、タクマさん。こら、勝手なことをするな。他でやってくれよ、気分悪い。そうだ、タクマさんはもうジュニアの大会には出ないんですよね。ああ、ここからは日本ランキング上げていかなきゃなんねえからな。結局ジュニアじゃ一度も当たらなかったな。あの、俺と試合をしてくれませんか。タクマさんのジュニア時代最後の試合を、公式戦のつもりで俺と本気で。やだよ、めんどくせ。なんでですか。いいじゃないですか、一試合くらい本気でやりますよ。俺前より頑張れますから。ああ、なんか気分的に盛り上がらん。またいつかだな。あれ、ちょっとなんでだよ、今まではやってくれたのに。よし、マロウ君、そろそろ練習始めるぞ。今日も最後に40分振り回しだからな。はい。おっと、頑張ってね。うん。いきなり当たったな。いろいろ話したけど、何か試合に生かせることあったかな。何かないか。弱点でも癖でも何でもいい。何か。やっぱりそうだ、タクマさん相手だから池君のスタイルで強引に攻めてるけど、逆にタクマさんが豪快にエースを決めると、その直後だけ攻撃がトーンダウンする。弱気になった。いや、そうも見えない。一度冷静になって立て直してるとか。特にタクマさんらしい強烈なサーブやボレーの直後だけ。これは覚えておいた方がいいかも。って言っても、俺がタクマさんみたいにできるわけじゃないけど。いよいよナバイ君と試合。さすが第一シードの試合、注目度が違いますね。ねえ、第一シードって？ A ちゃんの対戦相手、全国ナンバーワンなんだってさ。第三シードの荒谷も来てる。あれは第四シードの井出義明です。その隣が第二シードの岡田孝之。ナバエはプレースタイルが多彩で意外性があるから何度も見たくなる選手なんですよ。だったら彼らはさらに意外なものを見ることになるかもしれんな。え？久しぶり。8月以来だね。うん。まさか初戦で当たるとはね。少しでも丸尾くんと話せてよかったよ。え？知ってる人の方がやりやすいからさ。お願いします。お願いします。ザベストオブ3セットマッチ、ナバエサービスプレイ。相手が誰だろうと同じ。来年は全日本ジュニアに勝ってプロを目指す。今ここで1回戦負けなんて許されない。俺にそんな時間的猶予はないんだ。絶対勝つ。ラブ15。すごいじゃないですか兄貴。あれ、まだわかんねえだろ。
おいおい、ノーシードも結構うめえぞ。 STC カップからさらに1ヶ月、今度は肉体改造のピークを初戦に合わせた。このくらいでなきゃこの試合は話にならんよ。全国ナンバーワンとラリーはできてる。でもまだまだここから。動きの良さはどこから来てる？読み、足、反応。ナバイが詰めた。ラブサーティー、よし。おお、攻めよし、守りよしときた。やるな。まだまだ、ナバイ君には俺のデータがほぼない状態。ポイントが取れてるのは単にナバイ君が想定する以上のテニスをしてるってだけ。今俺のデータが1ポイントずつナバイ君に蓄積されていくのは避けられない。だから少しでも早く、1ポイントでも多く、行けるところまで行かなきゃ。あ、反応早い。ドンピシャ！リターンダッシュ。ラブ40。やっぱりあいつすごいよな。ねえ、あれ誰？やられてる方がナバイだよね。もう兄貴のブレイクポイント。マロウ君は運動選手として素晴らしい目を持っていたが、ただいかんせん運動経験がなかったから体がついていかなかったんだ。でもあの目に体がついてくれば。どうやら本物ではあるみたいだね。ま、その方が面白い。まだいける。早いうちに取れるだけ取っておかなきゃ。やっぱり反応が早い。目がいいんだ。またリターンダッシュ。このパターン厄介だな。ボレーもできる。でもチャンスじゃなきゃ狙ってこない。堅実で安定志向のオールラウンダー。これは、ゲーム丸尾ワンゼロ。よし、ナバエのサービスゲームをノーシードがブレイクしたぞ。いいぞ兄貴。マジかよ、内容的にも丸尾が押してるぞ。チェンジコート。上は思い切り打ってくるんだ。早い決着でポイントできてる。ここまでは順調。サーブゲームも早い決着狙いで。サービスダッシュ。ラブ15。それは許さないよね。これで簡単には前に出られない。うまい牽制球みたいなもんだ。サーブだけで前に出るのはリスクがある。今はサーブの主導権があるんだから、そこまでリスクを負うべきじゃない。ここまで深いと反撃できない。フラット、スピン、いろんな球種で深く、それでいて不用意には攻めてこない。くそ、こっちのデータがどんどん取られていく。だからって焦れば主導権を奪われかねない。だがナバエ君は相手次第でスタイルを変えてくる。変化できるという強さを持っているんだ。さらにそこから徹底したデータ収集があって、初めてどの手札を使うかが選択できる。ナバエ君の強さは変化できること。もし焦りがバレたら、きっとすぐそこに的を絞って攻めてくる。弱みを見せちゃダメなんだ。技術的にも精神的にも体力的にも。出た、A ちゃんの試合名物、長いラリー。レベル上がったな。少し浅い。いけ。アウト。15オール。よし。
ナバエ惜しいぞ。いい攻めだな、マルオも。一球しかないチャンス逃さなかったよ。このままやっつけてくんないかな。それは無理だろ。希望だよ希望。これだけのラリーをして呼吸の乱れはなし、変に高ぶる様子もなし、技術的にも特に苦手はなし、プロ志望だけはありそうだ。必死とはいえ全国の覇者、ナバエ君にここまで弱みを見せずにやれているのはひとえに肉体改造の成果だ。お互いがサーブの主導権を守る展開。最初にブレイクしたマロー君がリードしたまま 2-1 か。うまくいっているな。マロー君がここまで奮闘するとは誰も予想できなかっただろう。ここまでのナバエ君はどちらかといえばディフェンシブ。タクマさんの時とは全然違う。多分ミスが出にくい長いプレーで俺のデータを集めてる。手始めの有効で簡単な戦略、問題はここからどうなっていくかだ。ナバエ君は俺をどう分析してるんだろう。俺は良くも悪くも基本に忠実、得意も苦手も特にない。意識してるわけじゃないけど、そういうテニス。そう考えたらオール A を目指すナバエ君のテニスって俺の理想形でもあるよな。となると俺はナバエ君に勝る何かがないと勝てない気がする。俺がナバエ君に勝てるものってなんだ。大体わかった。あの時の感覚が確信になった。ノート同類かな。君は僕と似ている。今まであまり出会ったことなかったよ。でもそれなら話は早い。タイム。マルオ君は僕には勝てない。基本は万能じゃない。忠実だからこそ浮き彫りになる弱点もある。完全に読まれてる。コート上の素直さは時にあだになってしまう。ナバエ君は俺以上に俺を知っているみたいだ。一瞬でも迷えば必ず隙ができる。何かないか。経験によらず勝負できて俺に有利な何か。次回のベイビーステップは基本が弱点。